果汁メイクのポイントはですね、一番わかりやすいのがチークです。チークはですね、つけすぎたかなってぐらい結構つけてしまった方が果汁メイクの特徴としてはすごくいいです。こんにちは、ゆうくんです。普段はコスプレの活動やモデルの活動をさせていただいています。今日は果汁メイクをしていきたいと思います。では始めます。使っているカラコンは韓国で今人気がある宇宙柄カラコンと言われているクローのグレイを使っています。サイズは 14.2mm です。特徴は、ラメラメが入っているので潤んだ目に見えるのが特徴です。こちらのベースメイクはイニスフリーのノーセバムプラーブライマーです。これはですね、毛穴を埋めてくれるプライマーになるので、お顔全体に使ってもらってもいいですし、私は毛穴が気になる鼻の小鼻周りだけ使用してます。ファンデーションはこれ、ホリカホリカのハードカバーグロークッション02番、色はペタルです。このペコちゃんコラボのパッケージは期間限定で数量限定になっているので、欲しい方はお早めにお買い求めください。特徴はですね、これ一つで、欠点が全部カバーできるクッションファンデーションになってます。ニキビだったりとか赤みだったりとか、そういうのもこれ一つで全部カバーしてくれます。さらにですね、保湿力もあるので、乾燥しやすい方にはおすすめのクッションファンデーションになってます。ハイライターはペリペラのインクハイライターの3番です。色がちょっと黄色寄りなので、あまり浮かないのですごく使いやすいです。ハイライトなので T ゾーンだったりとか、あとは頬の周りだったりとかに使うんですけど、私は頬の上のあたりだけに使ってます。果汁メイクの特徴としてみずみずしさを出すためにですね、ハイライトはなるべく細かいラメが入っているものを使用すると、より、みずみずしさが出ると思うのでおすすめです。アイブロウペンシルはピボのアイフルアイブロウナチュラルブラウンです。私は、眉尻だけを描くためにペンシル使ってます。眉尻の形を整えるだけです。これはエチュードハウスのブローコントゥアキットです。色はこの色を使っています。さっき眉尻は、アイブロウペンシルの方で描いたので、眉頭の方の眉毛の間を埋めていくような感じで使ってます。アイブロウマスカラはエチュードハウスのカラーマイブロウマスカラリッチブラウンです。髪は黒髪なんですけど、眉毛を真っ黒にしてしまうとすごく重く見えるので、少しでも軽く見えるように、ちょっと明るい色に必ず眉毛は染めてます。アイシャドウはザセムのセンムルシングルシャドウです。色はオレンジの04番です。これはですね、ラメがすごく細かいので、キラキラするのが特徴になってます。これをアイホール全体と下まぶた全体に塗っていきます。またアイシャドウがペリペラのシュガートゥインクルグリッターパレットです。このパレットのオレンジ色を使ってます。これはさっきのアイシャドウとは違くて、少しラメが大きめなので、さらにキラキラが目立つタイプになってます。これは、上まぶたの中心真ん中にだけ指でのせていきます。こちらの涙袋アイライナーはエチュードのティアライナーの4番です。色はゴールド系の色になります。真っ白の涙袋ライナーだとすごく浮いてしまうので、あえてゴールド系を使った方が私は馴染むのですごいいいと思います。あと今日はですね、果汁メイクがオレンジ系なので、あえてこういうラインも全部ゴールド系で合わせていきます。これはですね、下のまつげの際に細く引いていくのがポイントです。
さらにアイシャドウは乙女なドールコスメのアイシャドウパレットです。色は一番濃いブラウンを使います。これは下まぶたの目尻から黒目の間を埋めるようにのせていきます。アイラインはラブライナーのリキッドグレージュブラウンです。真っ黒のアイラインを使うよりも、こういうブラウン系やグレージュ系を使った方がすごく顔が柔らかく見えるのでおすすめです。でアイラインはあまり太く引かずに、細くまつげの際を埋めるような形で引いていくのがポイントです。マスカラはマジョリカマジョルカのラッシュエキスパンダーリッチマイスターのブラックです。私は上下どっちもつけずに上のまつげにだけつけます。上下マスカラするよりも上だけマスカラした方が実はデカめ効果があるということを最近知りました。ビューラーをがっつりしてしまうと、まつげが上がることによってちょっと目尻がつり上がってきつい顔になってしまうので、柔らかい顔がいいなっていう人はあまりビューラーをしない方がいいです。チークはオピュのハートオンザチークのオレンジ02番です。これはですね、スティックタイプのチークになっているので、すごく塗りやすいです。で、これを、頬に円を描いていくように少しずつ乗せていって、少し濃くついてしまった部分は手のひらで伸ばしてなじませていくといいです。スティック状になっているので、外出先でも手を汚さずにつけれるっていうのもポイントなのと、形がハート型になっているので、今この商品インスタグラムでもかなり人気になってるんですけど、あえてこのままほっぺに押し付けるとハート型でチークがつくのも可愛いです。こちらはエモダのジェリートラベルパレットです。これは、ジェリーという雑誌の付録についていたアイシャドウパレットで、これ一つでハイライトもアイラインも、シェーディングもチークもリップも全部できる便利なパレットです。使ったのはこの色です。この色を指で唇全体に塗っていきます。上の唇だけ少しオーバー気味に塗るとすごい女の子らしくなっておすすめです。グロスはハニーシナモンのピュアリップグロスです。このグロスは一応見た目ピンク色なんですけど、あんまりピンクの色はつかなくって、唇にラメラメ感だけ与えてくれるタイプのグローになります。なのでこれを、唇の全体ではなくって中心真ん中気味に、だけ塗っていって、で上の唇だけ少しオーバー気味に塗るとすごくぷっくりした唇になるのでおすすめです。はい、これで全部終わりました。皆さんいかがだったでしょうか？果汁メイクのポイントはですね、一番わかりやすいのがチークです。チークはですね、つきすぎたかなってぐらい結構つけてしまった方が果汁メイクの特徴としてはすごくいいです。で、今日はですね、オレンジメイクだったので、いわゆるみかんですね、オレンジをモチーフにしたメイクにしてみました。でも果汁メイクというだけあって、いちごだったりとか、りんごだったりとかっていうメイクもできるので、ぜひ皆さん真似してみてください。でですね、かわいいパティーンではいろんな動画がたくさんありますので、ぜひぜひチャンネル登録して皆さん見てみてください。ありがとうございます。